SNS で何使ってるのって聞いたら、ほぼほぼ全部バンされた。それバンされた理由はちょっと写真を撮っちゃったんですよね。爆炎上しちゃって超影響力つけたいなっていう。まずシミケンさんをジャスティン・ビーバー。なんでシミケンからすぐジャスティンブータン君と会った時に SNS で何使ってるのって聞いたら、ほぼほぼ全部バンされた。それバンされた理由はこれはでもちょっとね、あんまり良くないんですけど、まあ僕がちょっと実はね、岸田総理とちょっと写真を撮っちゃったんですよね。はい、でそれで炎上しちゃったんですよ。すごい。で僕嘘ついて、事実は僕が岸田総理の献金パーティーっていうのかな、あれ参議院選前のまあ宏池会っていう岸田総理がトップをやってる会のパーティーにちょっと呼んでいただいて、だからそれで岸田総理とも写真撮らせていただいたんですね。だからすごいいい方ですよ。何とのことで写真撮ってくれるんですから。林外務大臣っていう次総理になるかもしれない方なんて、僕がこう男優ですって言ったら名刺交換して、石破さんも同じこと言ってたけど、羨ましい職業されてますねって言われてたから、本当にそれでとてもいい人でしょ。とてもいい人でしょ。ね、うわってなんないから。でも岸田総理もそういういい人なわけですよ。だって写真撮ってくれるわけですから。僕が嘘ついたんですよ、ツイッターで。面白おかしく。だからギャグだって分かるだろうなって思って。日本人はジョーク分かんないんだね。初めて知ったんだけど、こういうツイートしちゃったんですよ。まあ多分残ってるかもしれないけど、魚拓とかでどっかに東京プリンスホテルだったんですよね。で東京プリンスホテルでパコった後にホテルぶらついてたら、メガネのおっさんとデブが話しかけてきたと。岸田総理のメガネね、ちょっと林さんはちょっとふくよかな感じなんですけど、メガネとデブが話しかけてきたとで書いて、すいません、男優のムータンさんですよね。いつも見てます。ファンなんですよ。写真撮らせてくださいって言ってきたと。で、僕が、ああ、いいっすよって。こうマークで写真撮った。補正下着でマークで写真撮って。ちなみにさ、おじさん仕事何してんのって聞いたと。そしたら、メガネが、僭越ながら内閣総理大臣させていただいてますと。で、デブが、私は外務大臣ですと言って、おじさん、そういう嘘ね、つまんないからやめなって言って、帰ってきて友達に聞いたら、それ本物かもしれないって言われたっていうツイートしたら、超炎上。長くない？そう。でもそれ140字で収めて、爆炎上しちゃって、だからちょうど新法が施行されたばっかりの時期で、しかも参院選の前だった。そう、参議院選の前だったんですよ。それで爆炎上して、泣いてる。そうそう。爆炎上しちゃったら、それがもう、それはするよね。それはそう。なぜかっていうと、自民党を蹴落としたい人にとってはもう大チャンスじゃん。このツイート、ほらーってリツイートだってなって。そこで岸田気持ち悪いみたいな。男優とこの時期に写真撮ってる岸田気持ち悪いとか、が好きな岸田嫌だとか。が好きな総理大臣もう嫌だとか、みんなリツイートしまくられて、なんか反自民みたいな人たち。誰もムータン責めてない？岸田さんばっかり責められてる。が好きな嫌だみたいな、総理大臣も気持ち悪くて自民党に入れます。それ自民党が嫌いな人なんだ。でも逆もいたの。自民党が好きな人は、いや待てよと、違うだろうと。男優と写真を撮る岸田さんはいいじゃないかと。こんな最高な総理大臣誇らしいと。まあそれは自民党の人だろうね、わかんないけど、誇らしいじゃないか、入れよう、投票します、これから自民党にって人もバトっちゃって、すごいことしてしまう。これでクソバトっちゃって、反自民党自民党が、それでもなんか赤バンされちゃったそれでもちょっとまあいろいろあったんだろうね、動きが。まあちょっと裏の動きが多分ね。普通の人生が怖くなってきた？全然なんも。ネットだけ。それでもうツイッターなくなっちゃいました。まあインスタまだフォローできますね。インスタはあります。インスタと YouTube はあります。で TikTok も TikTok ライブしてる時に TikTok をめっちゃディスったらされました。通報されたのかな。なんでエロがダメなのかみたいな議論を CC 翔馬さんっていうひろゆきさんのモノマネしてるちょっと討論対決したんですよ。エロはダメなのおかしいって、こっちはエロはダメな理由があるみたいな討論対決してて、そこで TikTok の裏側みたいなのめちゃめちゃ言いまくったのが赤バンされましたあともう YouTube とインスタだけで YouTube もちょっとシャドーバンされてます。明らかに伸びなくなってきたの、再生がね。じゃあ皆さんぜひ協力してください。コメントしてはいあのツイートやばいよ。もうそれまでも炎上してたんだけど、よくハプニングでもね、ハプニングって面白かったことみたいな感じですか？まあ面白かったのは、男優さんがもうその男優さん1回しか見てなかったんですけど、それも2006年ぐらいですね。昔面白い男優さんいっぱいいて、今結構真面目な人多いんですけど、昔面白い人めっちゃいて、絡みながら犬になっちゃうんですよ。そう、ワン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 って言い出してってやってて、やだで犬になっちゃったと思って、みんなでなんかもう仕草もこんなになってて、なんかこう絡みでこう動くときこうやってなってだから1回しか見たことないよ。だけどこうやってなんか毎年じゃねえかと思って、これ3の時
で犬になりきっちゃって一人こういう変な性癖のやついるんだね世の中にと思ってでワンワンファンって言っててで最後行く時にやっぱこれどうやってやっぱワーンって言ってなんか行くのかなと思ってたら行くって言って行ったんですよ。それで結構ちょっと僕は笑いがこらえきれなくなってストップしちゃいましたけどみんながそこ犬じゃないんだと思ってでももともとなんでストップになってなかったそのワンワンワン。いやでもそれはみんな面白がってたんででもそこまで徹底してないんだと思ってそこ人間になるんだって行く時にゃーって言ってほしかった。ワーンって行かないんだと思ってそう行くって言ってきたからそこ犬じゃないじゃんと思ってでも誰もそれに対して何も言ってなかった。で昔の結構寛容だったんですよその辺に。だってヤギとやったりとかさあと男優さんが目隠してる時に、他の男優さんが舐めたりとかあと結構面白いのが時に上をこうカメラ上がると男優さんがキスしてるとか上でこうやってやらながらこう上でこうキスしてるとかあったんですよそういうのが昔。そういうのが緩い時代だったんですよなんか上でベロチューしててこうカメラ上がってたら誰も見たくないでしょ。そういうのがありだったんです昔。今じゃないじゃん。いやむしろ今やってほしい。今の遊びは昔の場合お金あったから昔は、別に売れなくてもいいわけよ。だって今のさメーカーなんてもうさお金ないから、もうこれ売れなかったらもう社運がかかってますって毎回そうじゃん。で昔は別にこう売れなくったって他で売れっからいいっすよって感じなんですよ。別にこれ売るつもりないんでっていう売るつもりないけど売れちゃうんでみたいな感じだったんで。売るつもりないけど、爆死石山下さんとかね面白いねカッパ伝説とかさ絶絶対売れねえだろって思ってんのに作るからねだからそういう時代だったんですよ。そういうの許された。でも昔ちょっと怖いなんか緩くて緩かったよね。いやあとガチナンパで本当の一般人でちょっとそう本当の一般人。やばい。私本当に日本全国でナンパしてます。海外もだからいやでも何なんだろうな。よく聞かれる。あります？日本人は若干前戯多めかなと思うけど。海外の人ってとかしないって聞くんですけどそうなの？私は外国人にされたことない。初めてされたの日本人男性って言うよね。でも私毎回これを YouTube で言ったらそれもプチ炎上する。なんで？私の彼氏やってくれる。よかったねあんたの彼氏がやってくれる。でも私の彼氏やってくれなかった。それ多分さ日本人と付き合ってるから無理やりやってんじゃないの？その一番怒る人は大体外国人と付き合ってる日本人女性からそのコメント来る。だからそうなんだよ。OK お前に気遣ってんのよそれってよかったね。お前に気遣ってるだけでもじゃあそんなに違いとかじゃあジューンラブ女優さん相手だとしないんだよ。やだ今はしてもらおう。してもらう。しないんだ。それはでもある意味男性にとってはそっちの方がいいよね。あんまりいらないかな、そういう風に育ってきた、まあでもどちらかというと S だからそんなにとか欲しくない。日本も実はね昔そうだったらしいですよ。じゃあなんで前戯するようになってきた？結構日本人前戯かららしいですよね。昔の男優さんに聞くといや俺らの時代は男優さんもっとおじいちゃんのねそれこそ全裸監督の村西徹さんとかさんの人たちに行くといや尺八あったけどなかったなっていうもん。だから男は放置される側なんでね昔男尊女卑じゃん。だからとかないかったっぽいですよ。じゃあ男の子は舐めてもらうけど男がこっちになんかするとこはなかった。誰が変わってくる？だからできてかららしいですよ。初めてしたの誰って言ってたか忘れたけどまあ結構最近の人なんですよ。初めてしたっていう言われてる方はゴールドフィンガーみたいな時なんてねもう最近の話じゃないですか。いやまあ確かにそうだから別に最近の話なの日本人がするようになったの。もうよかったいい文化ナイス文化。あれは変態がやることだったんですよ昔は。アブノーマルプレイみたいな。今はデフォルトになってるけど昔は舐めるのみたいな変態じゃんみたいになる。僕みたいな目でシミケンさんみたいな目で見られるわけよ。だからありえないそれなんてってなるんですよ。無理で汚いよってなるわけですよ昔の人はね。性癖は僕はやっぱりトップ3 M かも。でも今 OKOK M っていうかもう本当はもう何もしたくないですね。それマグロです。 M じゃない。マグロ M っていうかマグロ一番最悪。そう1ピコメートルも起きたくないっていうのがでったのに本音。あとなんだろうなまあ
性癖は僕動きたくない。でも本当にどっちも S も M も結構触れますね。オッケーオッケー。まあどっちもうちの業界はそうしないと。いやでもそれは嫌でやってるんじゃなくて好きなんですよ。オッケーオッケー。だから逆になんかそれこそ最近結構また呼ばれるようになりましたけど、ドグマさんとかいや結構バチクソにできるじゃん。それこそなんかもうゲロ吐かしたりとか、なんかもうビンタとかもめちゃくちゃもう300発やったりとか、そういう女優さんも来るじゃん。なんかこう覚悟してスパンキングも3000発ぐらい今日やったんじゃない、こっちが食らっちゃったみたいな、こっちの方が痛くなっちゃったみたいな人が来てくれる方が楽しいよね。やっぱ望月彩香、そう望月彩香さんとかなんかこう触れるじゃん、思いっきり。スパンキングものなのにスパンキングはちょっとみたいな方が嫌だよね。なんかこうスパンキングするのこう俺やんない方がいいと思うよこれ。これやってるメーカーもあるじゃないですか。まあどこかはあれですけど、こうみたいな、これもうやんない方がいいっすよって。もう私一回怒ったことある。なめてんのってこうなんかユーザーをなめてんのってことだよね。超ド M 女スパンキング地獄って書いてあってこれカモ死なないからってもうカモ逃げちゃうからこれ多分カモびっくりするよね。叩いたっつって今死んだ方がいいのかなって逆に私ある現場ダニーさんがずっと同じところにスパンキングした。これも嫌だよね。なんかよくもうやりがちなの。もうさこれやんない方がいいよ。もうすいません、もう今日スパンキングなくていいですって私監督だったら言っちゃうけど今日なしですいませんって変えるんでタイトルってそうだから思いっきり M も S も触れた方がいいよね。なんかM はあんまりすごい痛いのは苦手なんだけど、結構縮られるのとか好きですね。マグロだったら分かる。めちゃくちゃもう隠語言われてクソ豚とかてめえハゲてんだよとか言いながらこうやってやられたりとかギャルとかに特にそれ好きてめえさ俺ハゲてんだこうやってやられて、なんかほら来いやみたいな感じでこうぶっかけられて、なんか無理やりブワーって回されたりとかはもう大好きですね。私ギャルエドワイスギャル大好き。大好き。ああいうのはもう本当めっちゃ興奮しますね。いやめっちゃギャップがいい。そうだから触れる方が好きかも。だからこうマグロとだから中途半端の方が苦手かもどっちも。わかる。なんかこれどうしたいのみたいな方がプライベートでもそうかも。私ド M なんですとかド S なんですって言われてこの程度っていう方がちょっと嫌かも。やめてくださいそれみたいな。首絞めたらすみませんそれダメですとかどういうことですかみたいな。ド M じゃなかったんですかみたいな。もうおかしいかな俺がみたいな。そう僕結構やばくて全然モテなかったんですよ。この顔ってね最近になって流行ってきたの。韓流じゃんちょっと。特に昔の僕なんかさらにそうだったんでもう全くモテなかったんですよ。12年で告られたの1回だけです。モテなかったんですよ本当に。マジでモテなくて恨んでたんだよね。信じられない。大学に入ってからマジでこの世の女全員煉獄の底に落としてやろうと思って、だから大学デビューそれもちょっとそこでこうファッションとか気をつけたりとか心理学勉強して、僕アスペルガーだから分かんないんで人の気持ちが。だから心理学でなんかサンクコスト効果とか偏方性の法則とかそういうのめっちゃ勉強して、なんかこいつら全員地獄に落としてこの世の女を全部地獄に落としてやるんだと思って思いながら勉強してたんですよ。ところがこの業界に入って別にモテないけどエッチはできるようになるわけじゃん。女の子と近く女の子と別にエッチもできるよ。しかも金もらってね、エッチはできるようになるし、あと女優さんって皆さんのイメージ風俗嬢もそうだと思うんだけど性格いいんすよ。本当？一般の人に比べて。オッケー。一般の女の子とか性格悪い人多いっすよ。いやマジで性格悪いと多分長くこの業界入れないでしょ。女優さんってマジで性格いいんですよ。優しい。もうそれ本当に思ったのが AV 女優さんと出会ってよかったなと思ってて、すごいね癒されたというか、女の子って悪くないかもなって思ったの。だから今までの恨みが消えたというか、女優さんといろいろ話したりして、なんかこんないい人もいるんだな女でって。僕の学生時代のね僕をいじめてた女とは全然違うと思って、性格がひねくれてるやつらとは。だからこういう女の子もこの世にいるんだってのが分かってよかったですね。それ嬉しい。感動した。だからそれで恨みがなくなって、女の子のことに優しくできるようになったし、だから大事にしかしてないかもしれないけど優しくすごいできるようになりました女の子に。なんかこう笑顔で接せるようになったというか、下心なしでも接せるようになったし、こいつを煉獄の底に落としてやるんだって思いながら笑顔で振りまいたりとかはしなくなったね。だからなんかこう自然にというか女の子に対する嫌だなってものがなくなった。
それ嬉しい。性癖じゃなくて人間としてめちゃくちゃいい人間としてだからこう女の子のことを見れるようになったね。今までは虫キャラみたいなもうダンゴムシみたいな目で見てたんですけど、女の子のことその業界に入るまではね、アリでも踏み潰すようにもう目で、なんかこいつもクソ野郎だろうと思ってどうせしてやれと思ってして引っ張いてやれと思ってたんですけど、この業界に入ったからそういうことはしなくなりましたね。ゴム使えないと。ゴムを使ったりとか、女の子が望むんだったらまあもう全然ゴムも使いますし、当たり前のようにそれで女の子に対して優しくなれたよね。なぜなら優しく接してくれるから。いやもちろんリスペクトしてる。だからこう偏方性だよね。さっき言った偏方性の法則っていうのがあるんですけど、優しくされると優しくしたくなるじゃん、で冷たくされると冷たくしたくなるでしょ。児玉でしょうかですよ。知ってます？何それ？金子みすずさんのそういう歌があるんですけど、ありがとう。日本が地震があったじゃないですか。東日本大震災知ってる？まだアメリカいた？その時もちろん。東日本大震災の時ね、テレビねそれしか流れなくなっちゃったの。テレビ局全部やめちゃって、その CM がそういい CM なんですけど、金子みすずさんの歌がずっと流れてるの。ありがとうって言うとありがとうっていう、もう嫌だって言うともう嫌だって言うとか、まあ詩です。ポエム。歌じゃなくてポエム。ポエム。オッケー。ごめんねって言うとごめんねっていう。児玉でしょうか、いいえ誰でもっていう歌なんです。ありがとう。後で聞いて。児玉って知ってる？ヤッホーって言うとヤッホーって、つまり人間もそうだよってこと言ってるの。だからあなたが人にヤッホーって言うとヤッホーって言ってくれるって言うとくると。だからお前なんか嫌いだって言ったらお前なんか嫌いだってくるわけ。あなたのことを愛してますって言うとあなたのこと愛してるよってくるわけよ。あれ好きでしょ。人間ってそうじゃない。だからそれを獣医さんで体感したの。だから優しくしてくれるんで、なんて優しい人なんだろうって、こっちも優しくしてくなるじゃん、優しい人には。だからもうこっちも優しくしようかなってだから女の子っていいもんだなって思ってました、いいもんだな。この世界に入るまではそう思わなかったんですけど、一切それはすごい良かったです。マジ男優になって変わったことっていうか、それでもまた絶対ぜひインタビューさせてもらいたい。ぜひぜひまたもうちょっと、パワーアップして。いやありがとうございます。ここにたくさんまだ聞いてない質問いっぱいあるんですけど、最後の質問はね、まあだからさっきもちょっと言ったように悟りマインドというか、私が結構やっぱあんまりしてる人いないのかな。でもみんなが聞かないからかもしれないですけど、 YouTube とかでもそういうのってあんまりなくて、でも一番僕大事だと思ってて、それってむしろそれ以外のことって人生でする必要ないんですよ多分。悟ることというか、自分とは何であるかとか、そもそも何で生きてるのかとか、何で死ぬのかとか、この宇宙はどういう風な作られてるのかとか、そういうことしか学ぶべきことってないと思ってて、別になんか金の稼ぎ方とかもだって持っていけないんだよ、死んだら。車の乗り方もさ、別にねステッチの仕方だって別にできないからね、死んだら必要ないんだよ。だから何もしなくていいんですよ、この人生なんて。でも何もしなくていいからこそ何でもしていいんだよね。逆に僕はそっちに振っちゃったんですよ。2020年の悟っちゃってから1年間ぐらいは何もしなくていいと思ってたの。この世界はもう何もしなくていいって分かっちゃったって。だからずっとテレビ見てたんですよ、一日中。生活保護もらってるし、クイズ番組好きなんでクイズ番組一日中見てよって言ってやってたんですけど、あとぬいぐるみと遊んでたんですけど、これでいいや人生と思って。でもそっからちょっとね、業界に復帰しようと思った時から、何でもしなくていいんだったらじゃあ何でもしていいんじゃんっていう風に振ったんですよね、逆に。だから今そういうモードに入ってますね、何でもしていいやっていう。だからさ、 YouTube で自分が思ってることを表現したり。そうです。そういうことを発信していきたいですね。なんかどうやったら悩まなくなるかとか、どうやったらこう苦しみから解放されるかとか、どうやったら私みたいに明るい感じに生きられるか。まさか暗いの経験したと思わなかった。パーティーやった時にすっごい愛されてる。ムータン君大好き、なんかみんなそう言ってて。ですよ、あれは私のパーティーじゃないですよ。私の方だったらもっとですよ。アウェイなんで私は。じゃあムータンのパーティー行かなきゃ。なんでもうそういうのを発信していきたいってのはありますね。そのためにちょっと影響力つけたいなっていう。まあ誰も話聞いてくんないじゃん。でも応援してあげます。まあだからまずシミケンさんを超えてその後にジャスティン・ビーバーとか、ちょっとレベルがクリロナとか。なんでシミケンからすぐジャスティン・ビーバーに行く？あの辺のケイティ・ペリーとかがいっぱいいるじゃないですか。なんかそういう人よりも、まあ、世界のインフルエンサーといったら誰ですかといったら、まあ、ジャスティン・ビーバーと、あとクリロナと、あとはキム・カーダシアンとか、あと、なんかケイティ・ペリーとか、あとクズのムータンさんですねというふうに今なりたいですね。世界中の人が「おお」みたいな「クズのムータン」そうですねみたいな。私クズのムータン言いたくない、ただのムータンです。そうですね。だから
そういう大丈夫。照明消えたぐらい長く話してた。大丈夫。はい。皆さんいかがでしたか？ムータンくん本当にありがとうございました。癒されました。よかったです。なるべく使ってくださいね。いや全然パート1、パート2、パート3いつも後半前半でアップしてるけど、多分これはパート4アベンジャーズ的なことしないと。またぜひお見てください。ありがとうございます。皆さんムータンくんのインスタグラムと YouTube リンク概要欄に貼っておりますので、ぜひフォローしてあげてください。コメントもどうぞ返事してくれそうです。はい、します。どんどんクソリプに返すんで任せてください。ありがとうございます。論破するんで大丈夫です。はい。ありがとうございました。